ました。鼻からいく？鼻からいきます。左鼻。次ね、反対の鼻いきます。吸えてない。置いてきた。ちょっとなんか乗っちゃうんだけど。入ってた。じゃあ次お目目ね。お目目難しいんだよね。じゃあこっちの目目からいくよ。パタってなっててか。閉じないで。そういうとこ。閉じないで。閉じちゃダメだよ。いくよ。あ、閉じちゃった。これね、遠くから開かない。ダメだ。頭で持つ。高い位置からさっき取らしたらいけたんだよ。いいか。OK です。反対。よし。やっとできました。バイバイ。